白黒画面の作成方法についてです。たまに映像で使用されている演出に完全な白黒およびイラストの線画のみの抽出があります。 AE 標準の白黒エフェクトでは彩度を落としたような効果がかかるだけでバキバキの白黒単色2色とはなりません。色調補正系のエフェクトを組み合わせて作成していそうと思い、かなり検証を重ねているのですが、以下の参考動画のようにはなりません。こちらですね、ちょっとスクショ今回撮ってないんですけども、イラストの主線、周りの線とかですね、そういった線だけを抽出した状態を作りたいというようなお話だったので、こちらですね、先に言っておくと、これ限界があります。できるものとできないものがあります。っていうことを前提として、映像クリエイターとしてはまずお客様に確認をするんですけど、このイラストの線画の部分だけくださいっていうふうに言いますね。そういった演出をするときには制作中の PSD だとかをもらえればこの演出ができるんですけどっていうような、これさえもらえればこんなふうに良くなるんですけどっていうのが見えるようにすると、お客様もあ、じゃあちょっと取り寄せてみますねって言ってくれたりするので、そういった引き出し方をしてみるといいんじゃないかなと思います。結構な確率で制作データがそのまま PSD へ飛んできてっていうことがあるので、線画だけもらえたりすることがあります。線画だけ自分で抽出したりするんですけどね、線画だけこう集めてみたいなことをするんですけど、それで綺麗な線画が手に入るので、その線画を使ってそういった演出を作ったりします。で、それがもしできない場合、大きく2つやり方があって、1つはマスクでその線の部分だけ切っちゃうっていう、その力技で何とかするっていうのがまず1つと、次がエフェクトで何とかする。エフェクトで何とかするっていうのは本当に限界があります。できるものとできないものがあるので、この質問に対するトニラボオンライン内で別の参加者さんがこういう風にすればいいんじゃないですかっていう風に言ってくれたのが、線画の抽出エフェクトがあるんですよ。輪郭検出があるんですけど、そのエフェクトはですね、綺麗にならないんですよね。輪郭を検出して線を引いてくれるやつなんですけど、綺麗にできないことの方が多くて、その一瞬だけパッと切り替わってフラッシュ的に使うみたいになったら全然いけるんですけど、線画のみの状態で長時間使うにはちょっと耐えられないぐらいのクオリティになってしまうので難しかったりします。で、できるものとできないものがあるっていうふうにお伝えしたんですけど、できるものはじゃあどうやってやっていくのかっていうところをちょっとお伝えしていこうかなと思います。ジュエルセイバーフリーというコンテンツがありまして、こちらはですね、ジュエルセイバーというゲームが世の中にあって、でゲーム自体は終わってしまったんですけど、そこで使われていたイラストをフリーで使えますよっていう風にしてくれている。ただその使うコンテンツの中でジュエルセイバーフリーという文字を入れたりだとか、コンテンツの紹介をするっていうのが義務付けられているので、そこだけ注意をしてください。例えばこいつにしようかな。このキャラクターの線画を抽出するってなった時には、この状態でエフェクトをいろいろかけていくんですけども、輝度コントラストとかでまずはコントラストを下げたり上げたりで線画が強くなったりできないかなっていうのを確認はしたりしますね。で、色位置というエフェクトがあるので、これ完全にバキッと白黒に分かれるやつなんですけど、こういう感じで明るいところに色位置を合わせると暗いところがなくなるみたいな感じになったりするので、これも綺麗にいかないんですよね。これって本当に使いどころ限られるんで、色位置は基本無理ですね。あとはレベルとか、レベルで抑え、レベルでうまくいかないですね。そうか。あとはフリーのプラグインで F's プラグインというのがあります。 F's プラグインでちょっと検索してもらえれば多分いろいろ出てくるんじゃないかなと思います。で、これ何をするかっていうと、線画の色が同じ場合、ちょっと分かりにくいな、例えばキャラクターによっては違ったりするかもしれないんですけど、例えばこの灰色が結構線画で使われているので灰色を抽出しましょうということで、この灰色、この辺の色とかっていう風に選んで実行すると、灰色の色だけがこう残るんですよ。今ドットでこう出てきちゃったんですけど、これの許容値っていうのをこう上げてやると線画だけがこうやって出てきたりするんですよね。これでもちょっとうまくいってないので、これを狭めて、いやむずいね、むずいですね。で、この色だけではなくて、これに近い線画で使われている色だとかをいくつかこうやって抽出してっていうのを繰り返してやると、その部分だけがこう出てきたりっていうことがあります。ただこれもやっぱり限界がありますよね。このイラストもちょっと難しい部類だったかもしれないです。あとは別の参加者の方が教えてくれていた輪郭検出というのがあるんですけど、こういう感じで線画を抽出するんじゃなくて、例えばこの部分の色とこの部分の色って違いますよね、なのでこの間に線を引きますねっていう感じなんですよ。こういう感じですね。その違う色の間に線が引かれるっていう、そういう感じのエフェクトなので、ちょっと難しいんですよね。主線を取り出すんじゃないですよ。線が引かれているからこれだけ出しますねじゃなくて、これでいくと
この白い部分と黒い部分と白い部分があるので、この黒い部分を抜き出すじゃなくて、この白い部分と黒い部分の間に線を引きます。そしてこっちの黒い部分と白い部分の間にも線を引きますみたいな、そういう感じになってしまうんですよね。なので輪郭検出の使いどころって、結構一瞬だけ線画的なものを見せるっていう、フラッシュ的に使うんだったらありなんですけど、ちょっとクオリティ高い状態では使えないっていうのが弱点だったりします。はい、という感じで輪郭だけを取り出すっていうのは基本的に非常に難しいです。なのでトーンカーブだとかでその潰していって、よし、これでこの髪の毛の部分だけは今線画になってるよねっていう感じになってるじゃないですか。この線画になっている部分だけを、ちょっと雑なんですけど、マスク切りをして取りました。これ複製してマスクを反転したり、まあ、別のマスク切ったりして、そうじゃない部分にフォーカスした、こういう感じでこっちの方の線画は別のレイヤーで撮るみたいなことをいくつか繰り返したりだとかですね。うまくいかない、これ難しい素材ですね。ちょっと難しいかも、うん、こんな感じにするとまあまあ線画っぽくなるので、あとは調整レイヤーとかで彩度を落としつつ、あとは輝度コントラストですね。これで明るさこう上げてやったりすると、この灰色の部分が飛んだりするので、あとはコントラストを調整したりして、線画っぽいものは今なんとか取り出せたかなっていう雰囲気なんですけど、やっぱりね限界があるんですよね。あんまり綺麗にできてないので 100% 綺麗なものっていうのは基本的に難しいと思ってもらった方がいいんじゃないかなと思います。なので元々のそのイラストを描いてくれているクリエイターさんに、線画と分かれているデータもらえませんかっていうような聞き方をするのが多分案件としてはいいんじゃないかなと思います。これがマートムービーとかでその勝手に素材使ってますみたいな人だと、これができないっていう問題があるので、ただお仕事として受けていて、そのお仕事の素材として飛んできているものであれば、基本的にイラストを発注して作っているものだと思うので、発注した段階で納品物としてそれはくださいっていうことを、その発注者さんにお願いしてみるっていうことでなんとかなるパターン全然あるので、うまいことやってもらえればなと思います。はい、という感じですかね。